陸竜の距離感どう思う？なんとも思わないですよ。京介の陸流ペア。京介にいねえだろ。フィギュアスケートの京介にあんなすごいやつがいねえだろ。みんな陸竜ペア知ってる？スケートのこれでしょ。そうそうそう。ペアこれで。そうそう。ああ、もう人のこと持ち上げたりね。そうそうそう。何？いいね。両思いって言葉がもう小学生で。だから付き合ってるとかはなくても、付き合ってるとかはもうどうだっていいんだ。なんか表に出してなんか変な疑惑とか出ちゃうみたいな、そういうのもあるから。あるから。表では付き合わないで両思いって。素敵すぎるだろ。素敵すぎるだろ。両思いでパリで結婚するです。結婚の場所まで。違う違う。人が喋ってるだろ。人がかぶせるな。かぶせるな。人が喋ってる時は。